はいどうも、ケイポンです。それでは今日もやっていきましょう。はい、今日は湖畔の家を作っていきます。ツイッターでアンケートを取りまして、この湖畔の家を作ることに決まったんですが、他にもね、道とか中心街とか、いろいろ取ったんですけども、今回は湖畔の家ということになりました。道とか、中心街もちろん作りますので、ただの順番の問題ですね。湖畔の家とは言っても、見た目はいつも通りの赤い家になります。なので、赤いテラコッタとブラックストーンと、いつもの資材を使って、建築をしていきましょう。それでは始めていきましょう。作る場所ですが、この花屋敷の反対側の、湖畔に作ります。なので白樺の森の、あの辺りに作ります。だいたいこの辺りかな。ここら辺が少しへこんでるので前に出してあげて、まずは土地を整えてからここに建築をしていきましょう。詳しくは次の動画で言いますが、ここにですね、たくさん整地した資材がありますので、これを使って、あそこの土地を上げていきましょう。こうやって丸石にしてあげた方が、仮にクリーパーに爆発されても、強度がありますので、でかい穴は開かないという感じなんですが、ただここどうせ家が建つんでね、あまりクリーパーにドカンと、やられたくはないって感じですけど、このように埋めたところからこうやって草ブロックを被せていきましょう。あとはこの縁部分をこうやって、砂にして、丸石を隠していきましょう。よし、これで OK。そしたらここに、家を建てていきましょうか。はい、では先ほど、整地した土地にこうやって土台を作ってみました。一番手前側が13マスかな。そして動画で矢印を出しますが、この部分が9マス。そして一番向こうの、出パテるところが 5×5 の正方形みたいになっていますね。なので長方形に、正方形のちっちゃいのがくっついているような、L 字の土台になっています。そしていつも通りこうやってクォーツで柱を整えまして、さあここをまた赤いテラコッタの壁にしていきましょう。こうやって増える新規の外れを今建築しているわけですけれども、この増える新規の外れ地区は北欧の田舎を自分的にイメージをしているんですが、北欧の国の田舎といえば、やっぱり北極圏に近いところになるんでしょうか。大体北欧の有名な町は南部に集まってますので、フィンランド、ノルウェー、スウェーデンといった、北欧を代表する国ではやっぱり南部の方に人口も固まってしまってるんですね。なのでオーロラが見られたりとか白夜があったりする、北極圏に近いところを北欧の国ではラップランドと呼んでるらしいです。普段町で生活する人たちがそっちに別荘を作ってのんびりしたりとか、もう一切インターネットやテレビなどのメディアを切って、焚き火でね、お風呂を焚いたり、家事をしたりとか、何もしないことを楽しむらしいんですよね。そんな北欧の外れをイメージした湖畔の家を作っていきましょう。湖畔の家があるかどうか知らないけどね。浮いてるような感じになっちゃいましたが、とりあえず壁は張れました。それでは細かいところをですね、やっていきましょう。まずはこの浮いてるように見える部分をなんとかしていきたいですね。なので手持ちの石レンガを全部まずは階段に変えます。そしてこの石レンガの階段をこのように囲っていきます。はい、ではこれぐるっと一周囲いましたが、この5マス出したところのこの部分はやってません。一回ここは置いときましょう。ではこの角を普通の石に変えていきます。あとはこのクォーツの柱になっているところも削って、ここも石に変えましょう。で、この角も同じですね。そして今度はこの苔の生えた石レンガを使っていきます。今度は階段じゃなくてこの壁にしていきましょう。で、これを今置き換えたこの石ブロックの下からこのように下に伸ばしていきます。これは苔の生えた丸石の方でもいいかもしれないですね。そしたら今度はこの部分になります。この部分は一回削っていきましょう。一度こんな感じで。そしたら今度は家の床を張っていきましょうか。家の床はこの白樺の木材を使っていきます。後ろがね、せっかく白樺の森ですから、木材は白樺を中心に使っていきましょう。とりあえず適当に掘って中に入って、この中を白樺のハーフで床を作っていきます。そうしたら今度は、ここの部分ですが、こうやって下げていきましょう。そしてこの出口のところは、
こうやって装飾をしておこうか。はい、この部分が何かというと、ボートのオリバーです。なので、白樺のボートを置いときましょう。ただ、ちょっとこれだと、高いな。一応この高さなら登れますね。ただこれだとちょっと変なので、少し整えていきましょう。ここも一段下げちゃいましょう。なんか違った。よし、これで行くことにします。あ、ここ開いてたな。あとはここの見えてしまってる部分、やっぱりここは石にした方がいいな。この石のハーフにしておきましょう。うん、この方がいいですね。うん、こんな感じにしてみました。これでいいでしょう。そしたらここにレンガの壁とランタンを置いときましょう。これでこの部分は、まあ、大まかに OK ということにしておきましょうか。それでは屋根をかける前に、ロフトみたいなのを作っていきましょう。高さはですね、だいたいこれくらいにしましょう。ロフトの上には階段で登る式にしていきます。これ階段を端っこに置きすぎると多分ここ屋根で突っかえちゃうんで、まあ、ギリ大丈夫かな。ちょっと屋根をかけてみてから階段の位置は確定させていきましょう。そしてここは赤い壁で閉じていきます。はい、こうやってボート乗り場に行くような感じにしました。では一回屋根を閉じちゃいましょうか。はい、では屋根をかけたんですが、このように階段も端っこの方にまた持ってきました。なのでじゃあここの部分をいろいろ整えていきましょう。まずはここのロフトの端っこの部分を原木にします。そして皮は剥いておきましょう。この柱の部分はこうやってまた原木で隠して皮を剥ぎましょう。そしてまたここの部分を赤い壁で仕切っちゃいます。ロフトはこんな感じでいいでしょう。そしてこの壁の部分に樽を置きましょう。この向きがいいかな。そしてランタンと植木鉢を置きます。今花は誰か持ってきてくれるんで、ちょっと待ちで。そしてこの奥も隠し収納スペースを作っておきましょう。で最初に開けたこの穴を玄関にそのまましてしまいますので、ここの石をこの白樺のハーフに置き換えてきますが、巻き潰しをしておきましょう。ありがとうございます。ありがとうございます。向かいの花屋敷から持ってきたひな草を植えときましょう。2階はベッドルームなので、まあ、真ん中にこうやって置いとこうかな。そしてここにも同じように置いて、やっぱりこうずらして、ここにも同じように飾りを飾っておきましょう。そしてここには本棚を置いておきます。そしてここは窓にしておきましょう。でここも窓かな。そして玄関のここも窓にしておきましょう。やっぱり1個ずらそうかな。一回り小さくしました。これでいこう。じゃあこの階段のところにもね、窓を作っておきましょう。この奥にも窓を作って、で、このロフトの下の部屋ですね、ここを倉庫みたいにしていくんですが、あらかじめ窓を作っておきましょう。で、ここはなんかテーブルみたいなのを置きたいので、じゃあここにこうやって窓をね、少し大きめのを作っておきます。じゃあこのボート乗り場にも窓です。はい、じゃあ今度はトラップドアをこうやって窓のところに置いていきましょう。とりあえず玄関のドアは白樺でいいかな。あとは上が寂しいので、ここにも窓作ったり、いろいろやっていきましょう。で、まずはここにクォーツを通していきます。そうしたらここをこのように窓にして、これで少し寂しくなくなったと思います。うん、いい感じですね。では、ここにテーブルを作りましょう。これでいいかな。あ
あとは屋根で余ったこのブラックストーンの椅子を置きます。まあ椅子じゃなくて階段だけど、こんな感じで置きます。はい、これでカーペットを敷いたりとか、まあいろいろ装飾を加えています。で、この奥の部屋もこうやって、まあキッチンっぽくね、しています。ね、2階の方もこうやって、まあ寝室みたいな感じのロフトですね。で、これで内装はとりあえず終わりなので、また細かいところをですね、少し付け加えて、完成したものを見ていきましょう。はい、では完成しました。植木鉢を置いたりとか、煙突つけたりとか、ドーマーつけたりとか、まあ今まで通りの感じで装飾もしてみました。もっと別の角度からも見てみましょう。別の角度からだとこんな感じですね。まあそこから、まあ、ボートが登場するわけですけれども、まあ、あそこからボートに乗って、まあ、この湖の中をボートで漕いでね、楽しむことができます。まあ、誰が使うんだって話だけど。そして玄関前はこのようにウッドデッキができました。この中は光源になってます。そしてこのウッドデッキから中に入ることができます。内装はほとんど先ほど説明してしまったので、特に変わっていません。で、ここのドアを開けると、ボートがあります。なので、このボートに乗って、まあ、こうやって湖の中を漕ぐことができます。この花屋敷側に桟橋とかを作ってね、まあ行き来できるようにしても面白いかなと思います。はい、では湖の周りだいぶできてきましたね。次回も少し湖の周りを整備して、その次の動画から今度は中心街の方に入っていきたいと思います。どうぞご期待ください。ツイッターのフォローをお願いします。いつも言ってますけども、まあツイッターでは最新情報をつぶやいたりとか、あとはここでは紹介しきれないものを紹介したりとか、あとは新しいタグ今日のフレンディアでうちのフレンドさんたちがつぶやいてくれています。フレンディアで今何が起きているのかとか、まあどんなことをやってるのかっていうのがそこでわかると思いますので、まあ、ぜひ自分をフォローして今日のフレンディアも確認してみてください。あとはチャンネル登録と高評価とコメントもお願いします。コメントはね、コメントは書いていただくと非常に嬉しいので、いつも楽しく読ませていただいてます。ぜひよろしくお願いします。それでは、また次回の動画でお会いしましょう。